女優パクハナ、漢方医との熱愛を7分で認める写真イコール KBS 女優パクハナが熱愛を公式に認めた。7分で認めた恋、クールな性格ほど率直なパクハナだ。パクハナの熱愛は25日にテレビレポートの単独報道で知られた。パクハナは一般人の漢方医と最近熱愛を始め、慎重な交際を続けている。知人によると二人は周りで見ているだけでとても微笑ましいカップルであるという。二人はハードなスケジュールの中でも時間を割いてデートをし、互いへの愛情を育んでいる。特に相手を信頼して配慮する姿が周りも微笑ましくするほどだという。パクハナの所属事務所も二人の熱愛が報じられると7分で熱愛を認めた。大衆から声援を受ける芸能人であるだけに率直に対応し、それが好感を持てるとの声もあった。写真イコールテレビレポート DB 私生活を公開するのは慎重に決めるべきだが、ファンや相手のために率直に対応するパクハナの姿は率直な魅力で好印象を与えた。男女混合アイドルグループファニーでデビューしたパクハナは、パンダさんとハリネズミ、ツーウィークス、ミスコリアなどで演技を始めた。その後、イムソンハン脚本家の白夜姫に電撃キャスティングされて話題となった。可愛い外見に安定した演技力で大衆にその名を知らせたパクハナは、天井の役、束、輝けウンス、人形の家、などに出演し、精力的な活動を展開してきた。特に最近韓国で放送終了した KBS2TV 毎日ドラマ、人形の家、にほ、セヨン役として出演し、改めて演技力とタレント性を証明した。